州だっけ。ハウステンボスってハウステンボスが運営してるやつかな。JR 九州との関係ある。ほうほう。長崎って感じしますわ。ここの海めっちゃ透き通っとる。めっちゃ下が見えたる。とか全然知らない。知らないところに来てしまった。俺も初めてよ。そもそも俺佐世保利用したの初めてやけど。
動画にビビって逃げやがって。
ホッケーまだまだ。まだまだ出ます。いや、南は肉分では問題ないんですけど、問題は目的に届くことか、マンガリキとか喉としたら時間が合わない。長崎行きですよ。いや同じ方向に行ってます。ここからはもういや、でも両方は SD カードでなんとかなるでしょ。まあ、あと10分、まあ、あと10分程度で作ろう。いや、そんなもんじゃないですよ。12時59分100です。あと15分だ。カモメが3分、さっきのにもし乗り換えとったら3分ぐらいで着いてたのかな。3分差ですね。まあ55分、あんま変わんないな。ここって130キロ出せばなんか結構差つきそうな気がするんだけど、そこまでつかないんだ。それが伏線なのは期日までなんですよ。あー、そこから先は単線にまた単線になっちゃうんだ。そうです。また光ファミリーが集まるときは来るかな。いや、冬は集めて南阿蘇に行きました。また集まってくれるかな、光ファミリー。まあ、だいぶ先になる、ちょっと先になるけど、まあしばしの別れっていうか。南阿蘇に漫画トレインで走ってるのは知ってますか？あれが12月までなんで。光ファミリー。使えるっていうかバスも行けるんですけど、あれ結構固定がないのかダイヤが。してるんですけど固定だから余計にバス時間が合わない。なんならもう全部車で通しますか。それはちょっと動画的にはあんまり美味しくないや。だから南阿蘇線道乗る間だけどうでじゃあ全部車で。一応阿蘇駅からだったらレンタカー借りれるところが阿蘇支店ってあるんで、そこから借りて宮崎にっていうのも考えなくは。ただ自分宮崎行ったら濃いですよ。宮崎は宮崎遠いんやな。宮崎濃ゆくなりますよ。濃い。宮崎はまず車両が珍しい。おまけに宮崎交通で言う珍しいのしかない気がする。宮崎交通で言ってバスの車両自体珍しいんで、まあそこはなんかオーストラリアに行った感じしかしないね。いや風景も入れつつもどんどん濃ゆくなるっていう。なんか宮崎ってなんか宮崎イコールなんか宮崎東国原肥料っていうイメージが一般的かなと思うけど、俺の場合なんか宮崎イコールなんかオーストラリアの人が多く住んでいるっていう。これ予算って時間の問題ですけど、時間の問題っすよ。でまたみんなに1日割いてもらうことになっちゃうから、それはちょっとやばい。熊本の人たちのブレードでいいところに泊まるか高千穂の鉄道のホテルに泊まるか、有楽
のはやってみたい。まだ諫早市か。あと2駅か。ではないですよ。止まる駅はそうです。止まる駅は2駅じゃあ長崎。でもあと10分だよね。ことはもう長崎は近いってことか。で時間があればここから長与経由っていうの乗ってみてください。海がめっちゃ綺麗。9線ここから入るんですか。9線ここから入ります。じゃあこの列車は新線に行きます。一応念のため予備の乾電池取ってきた。一応予備の乾電池持ってきたけんが、まあ頑張ればどうにかなるやろ。これ録画してますか。録画中です。でまあ展望で車の全面展望の動画欲しいよね。多分みんな欲しいという過程でこれはその全面展望は土井の仕事や。土井のビデオカメラに活躍してもらおう。まあ2時間ぶつけ最高5時間までいけるよね。まあね。フルの全面展望はいらんかな。まあ2時間10分ぐらい余裕やろ。じゃあそれでいこう。あと側面とかなんか窓際の景色がいいなとかだったらまあ自分で撮ってもらって。いや本当はああいう展望所で行った方がいいですよ。大丈夫なああいうので行くぐらいだったら。ダイレクトああいうのでそんな距離変わんないで展望いいですね。どこ展望台。いや個人的に変わんないけど車飛びやすいですよ。いやなんか買いたいじゃんえな長崎で買いに行けないですか。ただちょっと登るかちょっと入り込むかの差ですよ。ちょっと待って、どこにやるかだよね。どこにやるかによるよ。いや後で地図でもうちょっと後でマップ出してもらって、なんかちょっと自分の運転技力とちょっと照らし合わせていけるかどうか判断します。位置的にはでもそんな狭くないですね。何分ぐらい登らなきゃいけないのか。1分で着きます。1分1分くらい1人が30秒くらいが変わらないです。あー微妙なところだな。ちょっと後で地図で確認しよう。これも9線入ってますか。いやこれ新線ですよ。これは新線。そうですなぜか知らないけどこのビデオカメラは1回の録画時間が22分でなんか強制的に切れるようになってる。バッテリーの容量はめっちゃあるのになぜか22分で切れるんですよ。あと17分しか撮れない。そうだけど録画が止まったらまたもう一回録画ボタンを押さなければならない。今もう早速好きやろ。あれ早速だね。長崎もう早速好きやろ。お前どこ向かいよってやつ。長いな。あ、今出た。またトンネルかな。またトンネルやな。だけど地図が分からるトンネルが長いんですよ。またトンネルか。内津川っていう駅があるんですが、そこから浦上に行くトンネルが長いです。もう長崎着くまでずっとトンネルと。ほぼトンネルからこのマジかよ。だからこっちは早い。
早いんですけど風景楽しめないんですこっちは。いやー、まあ時間短縮だったらいいや。さっきの作業によっては絶対音がうるさいのにこれはまだマシな方だな。415系とかちょっと半端ないです。やばそう。もう415系で田原坂トンネル使うのとほぼ同じだ。あとハッパーゴとかも十分やばいんですけど、ウサビッチって知ってる？誰？みんな。ウサビッチ。なんかプーチンっていうほらなんか緑と白の横縞のなんかお洋服着てるやつがさ、なんか車とかドライブ中なんか景色がすごい好きでこうなんていうのかな、こう窓からこう顔を出してからなんかドライブは楽しみやったんだけど、そのせいでなんか道路標識にこうボーンって当たって押し出されてからなんか自分だけなんか走ってから車にすがりついてなんかついていくみたいな、そういうあの時さ、その車からその道路標識に当たって追い出される前にさ、道路標識が思いっきりこう鉄パイプが普通に湾曲しとるよ。なんであんな体勝手にのとだよね。なんか道路標識思いっきり湾曲するやん、体に合わせて。やべえな。J リーグ長崎本線でさあここから長いトンネルに入ってまいります。俺がウサビッチで一番好きなやつはミサイル11やつかな。なんか最後なんかハンドルとなんかキレメンコとプーチンだけが追い出されて、なんかこうなんか空中でなんかこうなんか自分は車を運転してなくてキレメンコの上にまたがってることに気づいてあーって言うんだけど、その後ろから車がついていくみたいな、無人の車がついていくみたいな、シーンが一番好き。よう落ちんねえと思って。シーンが一番好き。潰れた。まあしょうがないよね。えらいトンネル広くなったな。伏線か。伏線か今。てかトンネルの中に要蛍光灯設置してあるのか。田原坂とかないよね、そんなの。てかあるけど光ってないだけ。トンネルに進行し
りしてやる。いやっていうか対応できるよっていうかパッとグラフがもう特殊。この恐竜の曲に合わせた曲になったよね。だから簡単に出た。もうちょっとだ。もうあれ到着時間が過ぎて遅れてるのかこれ。まあこんなこともちょっとある。これ何分遅れてるんだ。まあでも最近ね今度 E53 系とかも高速流なんですけど、あれは電気が消えないみたいな予備電源とかついてるらしいですね。それって結構遅れますよね。長崎単線なんて例えば折り返し列車とか接続列車が遅れたりするとそれであれってかそういうカモメ走らないな。河川走ってねここ。走ってますよ。見えない。いや河川上にあります。こっちだけがあるのか。こっちなくね。こっち河川ないよ。今長与方面に行く方なんて多分こっちじゃあカモメは上りも下りもこっちの線路を使うのか。そうですよ。あれまだ長崎じゃないよね。あと一駅止まるよね。そうですよ。村上ですよ。村上止まって長崎。そうですよ。長崎は皆さん路面電車で一日料金買います。お現金で行きます。1回です。どうしよう。自分はカードでチャージした方が安くなるんでチャージしますよ。じゃあチャージで。いや IC カードちなみに使えません。IC カード専用の長崎専用のしか使えません。スゴカとか全然対応しません。相互利用じゃないですか。はい。じゃあ現金だな。現金したいんだ。一日料金は500円なので。いやそんなに乗らんやろ。多分1回しか乗らん。いや最低2、3回乗りますよ。1回が120円です。120円だったら3回乗ったら360円。現金だな。現金だね多分。まあ目安多分3回ぐらいで積むでしょう。ただレップ守りたいっていうんだったら1日12点がいいかも。実際乗った時にちょっと考えてみる。まあでも5回乗って4回5回乗っても別に現金でもそんな変わんない。4回ぐらいだったら現金だな。480円。5回乗ってちょうど1日乗車券って520円。500円ポッキリって。4回までだったら現金の方が安いか。残念ながら俺はちょっと中華街でいろいろ行きたいところがあって、もうそのうちの大半は信号関係なんやけど俺のマニアの話だ。とりあえず西浜の信号を解説しなければ。ただ直と局は分かる大体。西浜の信号と公会堂前に出してた原因ということですね。と3号系統と2号系統の謎ですね。まずは解説。小さい狙いなら最低こいつが良かったけど、まあしょうがない。やっぱですね、これ貼ってがあるという意味で針焼けってクロス作業と思いますよね。けどロングの赤いのがいるんですよ。このロングの赤いのであなたさややばいやつ。いやロングでも別に俺座らん。その車両だったら座らずに全面展望やけど。さすが長崎で1時間半ですよ。俺熊本から小倉経由で大分まで行った時ずっとタッチパンやった。いいっすか。5時50分に乗って1時ちょい過ぎぐらいまでずっとタッチパンやった。6、7、8、9、10、11、12、1で8時間タッチパンやった。そういえばその子どうなったんですか。そ
そういえばで、まあ悪い方には言ってないです。普通に友達まあたまに一緒にドライブはしたりしてる。まで友達ただ家事ができないんで多分却下です。鍵できなくてもよくないですか？それはフォローしてあげる。そこはちょっと結構厳しいんですよ。そうなんですよ。自分がフォローしようとかではなく、いや逆にがお互い助け合っていこうよ。いや家事をできる前提で助けるぐらいだったらできる。それも分かります。とりあえず自分が可愛くてとりあえず制服よければ母さんの姉ちゃんの夫は可愛さに負けて結婚したせいで料理が全くできなくて、胃に穴が7つ開いたんです。でも僕はちゃんとお互いやっぱり一緒に覚えていけば楽しいんじゃないですか？料理作るくないからダメ。え？マジっすか？そうだからただまあ向こうが一緒にドライブしてる俺の相手が果たしてその気があるのかどうかっていうのあるんだったら考える。着いた長崎。少々遅れやがったな。ちょっと待って、4時に出発するから3時間しかなくね？3時間で3時間あれば十分長崎は回れます。じゃあ楽地行きますよ。わあ来ちゃった長崎。これが全て YouTube の収益で賄われているとは。これが全部 YouTube の収益で賄われている。ちょっと春樹さんがちょっと遅くなってるんで待ってあげましょう。すごい場所を紹介します。向こうが車両基地か。なんか長崎来た感出てきたわ。ただ
だ3時間しか入れないのが残念。え、こっちからがいい。まあぐるって見てもらっていいですけど戻ることになる。まあいいや、戻る形でいいや。あ、すいません。てっきり階段渡ると思うよ。新幹線で関西は意外と近い。あ、そういうこと、渡れないってこういうことか。おー、すっげえ。なるほどな。いやー、うわ、やっぱでかいな。やっぱでかい長崎は。アミプラザが最初の目的地公会堂前へ。はい、行きましょう行きましょう。東京で渡れるっていうのはいい。東京で渡れるのはいいが、なんかなんか微妙な。おほー、すげえ。去年の10月こういうことしたかったっちゃん。やっぱ重高度1時間じゃダメね。いや、こんぐらい取らんと時間。あ、2時間もちょっとあれやけどね。まあ頑張って。よし。いや、熊本駅の方が多分広いと思うけど、まあ長崎の代表駅だからね。こんぐらい広くないけど。他のところがこんな感じだったらいいですけど。はい。ホテル